夕方になると、靴下の跡がくっきり残ったり、足が重だるく感じることはありませんか？一日中立っていたり、よく歩いたせいだろうと、つい軽く考えてしまいがちです。ですが、このようなむくみが繰り返し起こる場合、単なる疲れではなく、体からのサインである可能性もあります。特に同じ症状が続く場合は、一度原因を確認してみることが大切です。年齢を重ねるにつれて、体の巡りの機能は少しずつ変化していきます。血液や体液の流れがスムーズでなくなると、足に溜まりやすくなり、それがむくみとして現れることがあります。問題は、最初は軽く感じていても、次第に頻度が増えたり、不快感が強くなることです。だからこそ、小さな変化のうちに気づくことが重要です。今回の動画では、足のむくみが単なる生活の影響なのか、それとも注意が必要なサインなのかを、わかりやすく解説していきます。いつむくむのか、どのようにむくむのか、どんな症状が一緒に出るのかによって意味は変わります。ご自身の体の状態を一つずつ確認していきましょう。多くの方が足のむくみをそれほど気にしていません。一日動いたから仕方ない。休めば良くなるだろうと考えることが多いと思います。実際に一時的なむくみはよくあるものですが、同じ症状が繰り返されたり、徐々に強くなっている場合は、単なる疲れとは言い切れません。特に中高年以降になると、体の巡りや内臓の働きは少しずつ変化していきます。その中で現れるむくみは、生活習慣だけでなく、体の状態を反映している可能性もあります。それでも多くの方は年齢のせいだからと考えてしまい、深く確認せずに過ごしてしまいがちです。このような習慣が、体の変化に気づくタイミングを遅らせてしまうことがあります。大切なのは、むくみそのものではなくパターンを見ることです。いつ起こるのか、両足なのか片足なのか、痛みや息切れなど他の症状があるのか、こうした点を確認することで、同じむくみでも意味が変わってきます。これからは、体からのサインとして落ち着いて見ていきましょう。足のむくみは、体の中の水分が一箇所にたまることで起こります。本来、血液やリンパ液は全身を巡りながらバランスを保っていますが、その流れが滞ると足にたまり、むくみとして現れます。特に重力の影響で、体液は下に集まりやすいため、足に症状が出やすいのです。日常生活でもこの状態は起こりやすくなります。長時間立ちっぱなしや座りっぱなしの状態が続くと、足の筋肉が十分に動かず、血液を上に戻す力が弱くなります。その結果、夕方になるとむくみが出やすくなります。このような場合は一時的なものの可能性もありますが、繰り返す場合は注意が必要です。同じむくみでも、その現れ方によって意味は変わります。いつ起こるのか、どれくらい続くのか、他に症状があるのかによって、単なる生活の影響なのか、
体のサインなのかを見分けることができます。むくみを単なる不快感としてではなく、体の状態を知る手がかりとして捉えることが大切です。まず考えられるのは、血行の低下です。年齢とともに血管の弾力が弱くなり、筋肉の動きも減ることで、血液を上に押し戻す力が弱くなります。特にふくらはぎは第二の心臓と呼ばれ、この働きが低下すると血液が足に溜まりやすくなります。この場合は、ある程度決まったパターンが見られます。朝は問題なくても、午後から夕方にかけてむくみが強くなり、足の重さやだるさを感じることがあります。長時間経っている日や座り続けた日に強く出やすいのも特徴です。こうしたむくみが続く場合は、単なる疲れとして放置しないことが大切です。活動量の低下や姿勢の習慣が続くと、レグリの低下が進みやすくなります。日常生活の中で足を動かす習慣を取り入れることが大切です。次に考えられるのは、体の機能に関わる変化です。心臓や腎臓、血管の働きによって体内の水分バランスは保たれていますが、このバランスが崩れるとむくみとして現れることがあります。例えば、両足が常にむくんでいて、朝になっても引かない場合は注意が必要です。また、息切れや疲れやすさが一緒にある場合は、体の働きと関係している可能性も考えられます。さらに、片足だけがむくんで痛みや熱感がある場合は、血管に関係する可能性もあります。このような場合は自己判断せず、状態を確認することが大切です。むくみを見分ける上で大切なのはパターンです。いつ起こるのか、どこに出るのかによって意味が変わります。夕方だけむくみ、朝には引く場合は一時的な可能性があります。ですが、両足が続けてむくむ、朝も残る場合は注意が必要です。また、片足だけのむくみや痛みがある場合は、より慎重に見る必要があります。違いを知ることで、自分の状態を正しく判断しやすくなります。むくみを和らげるには、まず生活習慣の見直しが大切です。同じ姿勢を長時間続けないことが基本です。こまめに歩いたり、足首を動かすだけでも巡りのサポートになります。また、足を少し高くして休むことも効果的です。ただし、むくみが続いたり他の症状がある場合は、無理せず状態を確認することが大切です。足のむくみはよくある症状ですが、繰り返す場合は体からのサインかもしれません。大切なのは、怖がることではなく、正しく理解することです。いつ、どのように起こるのかを確認することで、体の状態が見えてきます。小さな変化に気づくことが健康管理の第一歩です。これからは体のサインを見逃さないようにしていきましょう。参考になった方は、チャンネル登録と高評価をお願いします。今後も役立つ健康情報をお届けしていきます。